新年のご挨拶を、当館平松健治大使よりお願いいたします。皆さん明けましておめでとうございます。本年もよろしくお願いいたします。令和になって初めてのお正月ということでございまして、皆様の穏やかな日々を過ごされていることをお願いいたします。私は去年の11月11日に参りまして、ほぼ2ヶ月ちょっとになりますかね、既にいろんなところにも邪魔をしていますし、皆さんはじめいろんな方とお話をさせていただいております。特に高村会長をはじめ軍人会の皆様、服部課長をはじめとするスペイン商工会議所の皆さんにおかれました。